あ、来た、早速来た。ハローハロー。いつも時間通りに始まらなくてすいません。しばしお待ちを。ちょっとみんなは今着替えに夢中で誰も構ってくれません。こんばんは。あれ、なおちゃん。なおちゃんいるのになおちゃんが出てきたって。あ、ゆいかの旦那です。あ、どうもいつもお世話になってます。やらなやらな。メンバーの旦那さんがちらほら集まってまいりました。あ、生ゆいちろうさん、こんばんは。生ゆいちろうさん、勝手にファンです。バカの旦那です。ゆいかの旦那です。バカで。リナとリナの旦那さんもって聞いたらめっちゃ来るやん。おもろいやん。よっしゃ、ほんならそろそろ行こうかね。緊張してあります。ではそろそろ行きますよ。ダンサーの皆さんは準備をしてください。いつも通り踊ったらいいからね。始まったら毎度のことなんですけど、始まったら私たち画面放置になるので、ここのコメント欄でみんなで盛り上がってもらえたら嬉しいです。さっちゃん、きょうこちゃんも、さきちゃん頑張ってる。みさちゃんが何の夫婦やねん。では、お手足をお楽しみください。はい、どうぞ。
原でございます。一人コンセントにつまずいて音が先生とってもいいかな。申し訳ございません。大丈夫大丈夫。緊張ほぐれたね。はい、メンバーの緊張がいい感じにほぐれました。では続きをお楽しみください。ごめんね。
のでみんなもどんどん前を向いてね、元気出して楽しく生きていきましょう。また何か面白いことを企画してお届けしたいと思いますので、こんな感じのヒティマラではございますが、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。一度礼。ありがとうございます。ありがとう、またねー。バイビー。金で金で、もう金で。バイバイ。また YouTube にアップするから見てねー。